伝え続けて、うん、初めはやっぱりその、うん、ただのゲーム好きぐらいで思われてたんですけど、はいはいはい、こいついよいよガチだぞっていうあの社長に思われたんで、あ、社長が僕にゲーミング PC をその実況用にね、すごいね、プレゼントしてくれて、いよいよ YouTube ですよ。なるほどね、やっと認めてくれた YouTube。 なるほど、だから3年かかりましたね俺はゲームがガチだと本当にゲームが好きだってことを伝え続けてたんだけど、うんうん、3年かかりましたね。でも3年でできたんだね。 そういい事務所じゃないですか。いい社長さんですよ。それはびっくりしました本当に。 PC もらった時また怒られるのかな絶対怒られるわと思って入ったら、うん、ゲーミング PC で YouTube やりなさいみたいな。もうドッキリかと思うね。いや、ドッキリ、本当にドッキリレベル。そうだよね。そうあ、だからじゃあ今もうすごい気合い入れてというかね、ちゃんと、うん、そう、うん、まあでもそれは恩返しでもあるからね、ちゃんとやらないとあれだしね。元は取らない。皆さんチャンネル登録よろしくお願いしますね。キズタクミチャンネルもぜひよろしくお願いします、はい、そっか、まあそうかそうか。なんかさ、うん、また鉄人の話だけどさ、はいはい、鉄人どうしますか。長くてでさ、てっちゃんとさ、うん、あ、誰、赤楚だ。地元いたよね、一緒に。そう、あれはあの、うん、俺とてっちゃんと赤楚くん3人でラーメンをまず食べたんですよ、うん、みんな地元が一緒だから、まあ、ちょうど地元帰ってる時に、はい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 、ラーメン食べに行って、この後どうするってなって、うん、俺この後ちょっと親友のところ行かないといけないですよね、うん、一緒に来ますって言って、うんうん、一緒にその俺の親友の家に3人で行くって、うん、なるほど。で、じゃあ初めましてなんだね、その親友が。初めましてで、俺だけ来ると思ってる、うん、で行ったら、うん、寝てて、俺がブワッと起こして、うん、起こしたら、うん、鉄次と赤楚がいるみたいな。あ、意味わかんないね。そう、それで4人で写真撮ったり、うん、3人で写真撮ったりして、あの9連のグループに送ったそうそうそうマジで意味わかんなくて、だって誰かわかんないんだから急に1人、うん、こいつ誰やねんってね。俺の誰なんだろうかっつって。俺の親友ですね。多分我々とかキュレンジャーメンバーが多分あまりにこうホームというか、うん、家族的なとこがあるから、俺のこと、俺の周りのことをもう知ってるっしょっていう体でその親友の名前急に出して、あ、そういえばなんとかさって言うんだけど、誰も会ったことないの誰も知らないわけですよ。そう、だから、あ、それ誰々が言ってたとか言われても、その誰々知らないみたいなのがいつもあるよね。うん、そう、平気で話す。基本そうだよね。でも、まあやってるうちにどんどん覚えてくれるかなっていう。はいはいはい、うん、それがでも逆に言うと心を開いた人にこうね、うん、全部こう包み隠さずしてる感じが、そうですね、でも裏表ないところであるしね、うん、すごい素敵だね、うん、で今カンペ出てたよ、うん、なんかね、僕が岸君にね、どんな存在か、岸さんにとって岸さんどんな存在かと。いやもう、うん、だからなんだろうな、本当に僕からしたら一番9連時代のとか話すと、うん、一番のその、うん、光、希望の光みたいな。おー、一番の希望の光みたいな。おー、本当にその、うん、一番その近くで尊敬できる人、頼れる人、本当に頼れる人、うん、みんないい人いい人って言うんですよ。僕も本当にいい人と思っててそれが頼れる人、本当に今もこうやってこうしてこういう番出させていただいてるっていうのもそうだし、うん、出させていただいてるとか言えるようになってるよ。ほら、それがもう嬉しいわ。もう言いますけどね、うん、だから、こういう空間とか作れることとかもやっぱす、いやいやいや、やっぱ自分から全部発信していくし、本当にすごいなって。これはもう僕はお酒が止まらなくなりそうですから。いやでもほら、うん、ああ、岸さんが思うキズさんの一番好きなところは、一番、いやもうだからこのまっすぐさですよこのもう分かると思うけど、人に嫌われないでしょ、どう考えても。もうなんかこうちゃんと素直に生きてるっていうのがね、うん、僕はすごい好きだし、あの嫌なこと嫌だって思うしね、ちゃんとこの人はね。だからもう俺は一番好きなところでのも存在で、一番好きなところでのも存在で、損得感情なしになんかこうしてあげるっていう感覚もなく何かをできる相手ってすごくないっていう、うん、っていう存在なんですよ。なんか我々さ、毎回そのほらプレゼントやってんのよ、はい、やってますね、コップとか。うん、そうだね、見てるね。見てますよ。ありがとうやってたね。じゃあね、どうします。あ、これ買い取りません店長、すいません、ちょっとうちの社長がいつもお世話になってます。エレちゃんっていう番組なんですけども、はい、毎回番組でその視聴者さんに、まあ、プレゼントみたいなものをしておりまして、はい、サインで書いて、これあるじゃないですか、
はい、これこのコップ、はい、これ4つ買い取ることって可能ですか？いいでしょう。やったイエーイ、さすが。これを買い取って、これにサインを書いて、ここで、はい、それをあの視聴者さんにプレゼントしたいなと思ってるんですけど、わかりました。いいですか？はい、やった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 、ありがとうございます。このエレちゃん、今日1日、まあ、2週分ですけど、はい、いかがでした？楽しかったです。本当？うん、楽しかった。なんだろう、難しくて、なんか僕が、うん、どのテンションの僕も、うん、嘘ついてないんですよ。本当なんですよ。そうだね、そうだね。どれぐらい元気すぎても、いや、なんかやっぱ、うん、あれだしと思って、うん、だから今これぐらいの自分で、まあ、本当の、うん、本当に家にいるような、うん、なんならもう岸の家でご飯食べるとか、うん、そういうテンションでいるんですけど、うんうん、大丈夫だったかなって。大丈夫ですよね。変なになってないですよね。大丈夫ですか？変なになってないと思うよ。俺の方がよっぽど変だよ。大丈夫だよ、うん、2週目これで終わりですけども、先週今週に引き続きまして、はい、ゲストは我が弟でございます木津匠さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、というわけで、木津匠来ていただきました。まあ、彼のエレメンタリーっていうのは、まあ、さっきも何度も話しましたけども、多分純真さっていうことだと思います。もうまっすぐこのままですね、なんかこうあのネガティブなものとか何も考えないでもう突っ走っていただければいいのかなって、やっぱ彼を見てすごく思うし、誰よりもラッキーが似合う人だなってやっぱ思いましたので、本当に素敵な大好きな人間ですので、これからも、応援してやってくださいと、そしてこれからもエレちゃんの応援よろしくお願いしますということで、また来週お会いしましょう。バイバイ。どういう感じだったかみたいなのとかどんどん聞いていきたいなと。もう突撃ですよこれは。ポンポンポン、ポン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 、イエーイ。主催者の伊沢山さん、ありがとうございます。おい、のった野球しようぜ。うわ、出れて光栄です。大石正義と言います。信じられない、これちょっとやばいの撮れたんじゃない。